5月16日の京成バラ園になります。前の看板見ますと、ご覧のように見ごろというふうに出ております。いよいよ京成バラ園もバラが見ごろを迎えたということになります。門邸というか門前の、これはうららなんですけども、本当に満開になっております。それからフェンスのところの赤いバラとピンクの小さな小バラっていうんですか、も満開になっています。